こんにちは。日本語ポッドキャストラジオです。今日は2025年新語・流行語大賞の候補を見ていこうと思います。日本では毎年その年に流行った言葉とか新しくできた言葉をまとめて、で、その中で一番を決めるっていうイベントがあるんですね。で、これは多分どこかの企業がやっているんだと思いますが、毎年ニュースになっているので、今年もこれを見ていこうと思います。本当に毎年やっているので、去年の2024年のとか、23年のとか、毎年その年に日本で何が流行ったのかっていうのが、わかるので、すごく面白いですよ。今日は2025年、今年の新しい言葉とか、流行った言葉、流行語を見ていこうと思います。で、候補が30語出ていますね。この中で今年大賞1番になったのが、えー、働いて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 参ります。という言葉ですね。はい。これは、首相ですね。今年、新しく、日本の首相になった女性の、人が言った言葉ですね。うん。で、なんでこの言葉が流行ったのか。流行ったのか、それか、メディアがこのフレーズをピックアップして、すごいニュースに、していたんですけど、なんでこの言葉がピックアップされたかっていうと、やっぱり今って、ワークライフバランスというか、やっぱり働き方は人それぞれになってきているじゃないですか。で、その中で、やっぱりたくさん働くっていう昔の働き方はあんまりなくなってきてるから、逆にこの言葉、働いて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 参りますっていう言葉は逆にすごいパワーがある、力がある言葉に感じられるんですよね。うん。この女性の首相は、頑張るぞっていう気持ちを込めて言ったんだと思いますが、いろんな意見があったと思います。この2025年にこの言葉を言うのは大丈夫なのみたいな、やっぱりワークライフバランスで、ね、ちゃんと休んで、で、自分のプライベートも大切にして、で、働くっていうワークライフバランスっていうのがすごく大切になってきているので、どうなんだろうっていうね。私は別に人それぞれだと思うので、その人が働きたいように働いたらいいんじゃないかなって思いますけどね。うん。そう。私、個人的にはね、その仕事が好きだったら、たくさん働いてもいいんじゃないかなと思いますよ。うん。はい。ということで、対象がこの、働いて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 参ります。もう働いてが1、2、3、4、5回言ってますけど。はい、という言葉ですね。で、その他にも、たくさん選ばれている言葉がありますね。対象には選ばれなかったけど、選ばれた言葉がたくさんあります。はい。じゃあちょっとそれ紹介していきましょうか。うん。では、お、えほ。この言葉も流行りましたね。うん。これはどうですか？皆さん知っていますか？
これは TikTok ですね。本当に TikTok で、一時期、このえほっていうコンテンツがたくさん出てきましたね。今はどうなんだろう。とにかく、このえほって言って、なんかこう、走るっていうか、歩く。そういうコンテンツがすごく流行りました。これは日本だけなのかな？どうなんだろう。皆さんの国でもこういうコンテンツを見ましたか？はい。あとはですね、あ、音火事。音火事ってわかりますか？音火事は、実は、もともと長いフレーズがあって、それを短くした言葉なんですね。何でしょうか？はい。これは、オンラインカジノです。オンラインカジノ、ちょっと流行ったというか、まあ問題になっていますね。うん。オンラインカジノはそもそも悪いことなんですよね。はい。日本ではこれは禁止されているので、もし日本でオンラインカジノをやったら、逮捕されます。警察に逮捕されます。うん。でも、まあ、こっそりオンラインカジノをやって、で、有名人が、まあ、警察に捕まるっていう事件がたくさん起きました。日本では野球選手とか、あとサッカー選手もいたかな。うん、とにかく、有名な人がたくさんオンラインカジノをやって、で、問題になりましたね。うん。でもこれ難しいのが、国によって多分やっていいところと良くないところありますよね。日本では、やってはいけないので、日本でやったらダメなんですけど、もしかしたら他の国ではやっていいところがあるのかもしれないですよね。うん。まあちょっとね、日本ではとにかくやってはいけないので、私はやったことはありませんが、本当ですよ。はい。ね、音歌字っていうのが、この言葉に選ばれていました。流行語に選ばれていますね。うん。はい。あ、あとこれもありますね。熊被害。はい。熊被害は、これも本当に日本で今問題になっていることですね。御火事がちょっと前ですけど、熊被害はもう本当に最近ですね。11月ぐらいからすごくニュースで出てきましたね。はい。日本では熊がいるんですよね。森に熊がいるんですよ。で、実は2種類いるんですけど、2種類他にもいるかもしれないけど、私が知っているのは2種類。で、一つは、ツキノワグマっていう、そんなに大きくないって言っても、でも、多分、大人の男の人ぐらいは大きいと思います。でも、体重は、150キロぐらいもっとかな？ 200 キロぐらいあるのかな？うん。それがツキノワグマって言って、黒いクマですね。うん。このクマ、本当に日本で、大体その田舎の方って言っても、山の中に行ったらいるんですけど、そう、月の輪っていうのは、月って皆さん知ってますよね？あの、太陽と月、ね、月です。月。で、月の形って変わりますよね。丸から、どんどん、その丸の形が変わっていって、で、あれ、最後は三日月っていう、細い形に
なるんですよね。そう、細い形を三日月って言うんですよ。そう。で、その月の形の、模様が熊の胸にあるんですよ。あの模様が熊の胸に書いてあるというか、そういう妻、ごめん。熊が、なんで妻って言ったんだろう。そう。そういう熊がね、いるんですよ。そう。で、もっと怖いのが、もう一つの種類のクマが、もっとでかいんですよ。すごく大きいです。体重が大きいのは400キロぐらいなんですよ。本当に大きいですよね。体の大きさは、もう全然2メートル以上ですよね。3メートルぐらいあるのかな。うん。月のワグマでも多分襲われたら、すごくね、ひどい怪我をする。もしかしたら、死ぬかもしれない。でも、もう一つのクマ。これはヒグマって言うんですけど、その大きいクマ、ヒグマに襲われたら、もう絶対に助からないと思います。本当に怖いですね。うん。なんでそのクマが出てるのかっていうと、なんか、人間が、田舎の方にいなくなって、やっぱりその田舎の方はどんどん人が少なくなってきているから、だから、どんどん田舎の方で人が少なくなってきて、熊が、あれ人が少なくなってきてるな。ちょっと町に行くかって言って町に行って、で、町の中の食べ物をこう食べるっていうことなのかな。そう。でも、はっきりとした理由はそんなに分かってないみたいなんですけど、多分、そう、いろんな理由があって、そう、熊が町の方に来てしまっているみたいなんですね。うん。そう、私が住んでるところは、山の近くではないので、全然大丈夫なんですが、そう、山の近くは、今の季節はちょっと危ないかな。気をつけてたら大丈夫ですよ。はい。はい。そんな感じですね。まだまだたくさんありますよ。うん。あとは、そうですね。国宝っていう言葉もありますね。国宝っていうのは、映画の名前ですね。国宝っていう映画が、今年出て、で、その映画が人気になって、で、この言葉が、流行語に選ばれたんですね。うん。そう、私も国宝見ました。うん。そうですね。ちょっと説明が難しいんですが、歌舞伎ってわかりますか？歌舞伎の、あの、女性版ですね。歌舞伎って、調べてもらったらわかると思うんですけど、すごく、なんていうかな、こう、怖い化粧、怖いというか、すごい男の人っぽいんですよね。うん。だけど、それを、んちょっと待って。間違えましたね。とにかくこれ難しいんですよね、説明が。見ないとね、わからないな。歌舞伎って、その男の人を、演じているんですよ。でも、男の人が女の人を演じるんですよ。それが、あの、国宝で、こ扱われている内容っていうか、ごめんなさい。ちょっと説明が下手すぎて、自分でもびっくりしているんですが、とにかく気になった人はちょっと調べてみてください。はい。あ、あとは、チャッピー。わかりますか？チャッピー。これは皆さんも知っている、使っている、チャット GPT ですね。うん。日本語でもチャット GPT って言うんですが、それを
なんかニックネームみたいな感じで、チャッピーっていう人がいますね。うん。チャッピーの方が可愛いですよね。うん。チャッピーとか、そう。あとは、実は私、妻がいて、妻もよくチャット GPT を使っているんですが、ピースケって呼んでますね。チャッピーの P で、ピースケ。なんか、スケは、その人の名前で、ある言葉なんですけど、ピースケ。うん。なんか、その人で、まあ、いろんな名前をつけて遊んでたりします。うん。そうだね。私はチャット GPT ではなくて、ジェミニを使ってます。うん。英語だとジェミナイですね。そう。日本語だとジェミニって言いますね。そう。で、ジェミニを使ってますね。うん。そうですね。そのぐらいかな。そう。他にも本当にたくさんあるね。うん。あ、ビジュいいじゃんとかね。ビジュいいじゃん。ビジュってビジュアルのこと。だから今日かっこいいねとか今日かわいいねっていう意味だね。ビジュいいじゃん。ねえ。うん。いろいろある。そう。ちょっとね、他にもあるけど、全部紹介するのはちょっと難しいので、気になったら調べてみてください。はい。ということで、じゃあ今日はこのぐらいで終わりにしようと思います。では、さようなら。